あ、取れたな。取る変わってねえわ。あ、マジで逆にようあん時乗ったわ回転方向で大事だから。あ、そっか。これ逆転しとったらもうそう入院しとったわ。リードクリーム。破れてませんように。嘘。もうスローバックしなきゃ穴開いてスローバックしなきゃいけるかうわーとかって明日にペコペコ最悪だよ。明日の目からも何やらなきゃなんかバイクぺちゃんこなっとるよみたいな。決まった。決まった。
れから終わりの側にやね。